自立訓練法を始めます。気持ちが落ち着いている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 。心臓が静かに鼓動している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 。心臓が静かに規則正しく鼓動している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 。心臓が静かに鼓動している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 。
心臓が静かに鼓動している。心臓が静かに鼓動している。心臓が静かに鼓動している。心臓が静かに規則正しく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 鼓動している。このままゆっくり心臓の鼓動を感じてください。5分間ほど小川のせせらぎの音を流しておきます。起きるときにはゆっくり伸びをしてゆっくりと起き上がってください。また、このまま眠ってしまっても構いません。